います。続いては下地花火とスターマイン手をつないでマインドをお届けいたします。モナコ第一漁師町の成長です。お客様の心に残る旅になるために今年の夏も全力で頑張ります。三国漁師町。仕掛けの文字がくっきりと浮かんでいます。いい風が吹いています。
エキサイティングアイラーですよね。それこそ特に花火の2人、水中花火の登場であります。先ほど水中にシャッターがね、すごい綺麗な桜のちょっと野口さんの人ですか。今年のバンドでそうですね、白いっていうのは水中花火の提供スポンサー紹介しましょうか。参加者から打ち上げられる大水中スターマン提供は堺市商工会三陸建設株式会社シクロ化成株式会社有限会社中島工務店花咲福井農業協同組合福井石油備蓄株式会社福井備蓄マリン株式会社福井備蓄ホームサービスの備蓄グループ福井県新農商業協同組合株式会社三国株式会社三国アグリテクの三国温泉琵琶湖三国町建設業協会三国サンセットビーチ浜島区12社の提供でお届けいたします。最後のドラマエキサイティングシーファイヤー水中スターライン。漆黒の海を彩ります。サプライズがあるんです。30年近く前に今来てくださったそうですね。あげられましたかね。一つ一つテーマが出ていますね。
空の状態がちょっと心配になってきましたが、排水中影響は高安商工会、三松建設株式会社、スプロ化成株式会社、運営会社中島工務店、長崎国農業協同組合、国石油備蓄株式会社、国備蓄クリーン株式会社、国備蓄工事サービスの備蓄グループ、本店新農場の労働組合、株式会社三国株式会社三国アルバイト、三国温泉岩工科、三国工業建設用工科、三国サンセットビーチ、アマチュア組合12社の提供でお届けいたしました。続いてのスターライナー、淡い光のプレゼント。皆さんはそれぞれただいまスターライナーの青い光のプレゼントでした。その坂さん、三国